なんかすごい気に入ったんだこれ。すごいそれ気に入ったんや。自分のベッドと思ってんじゃん。これムービーも撮れるから。ムービー。ムービー。前に連れてきたらいい。ググってみて。むずいな。むずい。前写真撮るとき何したの？しゃっくりしてるじゃんだ。しゃっくりしてる。おいこの子ちゃんしゃっくりしてるじゃん。